はいどうも、グッド TV のせやです。今回はですね、今日はあにくの台風で、もう雨で外はもうびっしょびしょです。それで今日は、チャレンジということで、口の中に水を入れて、それをティッシュでくすぐりながら、くしゃみをするっていう、それで水が出るか出ないかっていう挑戦です。実際わかんないですけど、出ないっていうことを信じて、やりますね。その方法としては、このくしゃみが出る直後に歯で食いしばってふんって時に、それで出ないんですよ。なんか知らないですけど、一応その後はどうでいいんで、もうやっていきたいと思います。まず口の中に入れます。